ることです。窓際です。飽き性なので特にありません。子供なのでわかりません。寝たりおやつを食べたりだらだらゴロゴロしたりしています。キャラットネオミックスにチュールをかけたチュールかけご飯も食べています。特にありません。ご主人様の気分次第です。目指せチャンネル登録1万人です。百花繚乱です。これについてはノーコメントです。猫は基本的に洋服は嫌いです。